本田幸子のチキンでいいとも。ちょっと自分の名前噛んだ。はい、この番組は道玄坂カフェ道玄坂 TV から視聴者の輪をつなげ、お客様出演者カフェのお客様をつなげるため道玄坂カフェの通常営業中にお送りしております。ほぼ久しぶりすぎて忘れてたべ。はい、収録前におさらいするのすっかり忘れてました。斜め前の声、時田光です。お願いします。お願いします。あ、そうだ。そうよ。いつも後で入ってきてもらうのに、そうです。だから彼女バーレってことになってるよ。はい、自己紹介お願いします。はい、あ、お願いします。はい、役者活動をしております、鴨志田めぐみです。よろしくお願いします。え、はい、初めてのパターンです。そう、初めての間違っちゃったんですか、私ニューパターン。いや違う違う、間違ったっていうか、間違ったのは私。あ、大丈夫、後から入ってくる。そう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 、大丈夫大丈夫。いっちゃいましたね。いっちゃいましたね。カモちゃんはね、日本酒紹介バラエティ、ここの道玄坂 TV 日本酒紹介バラエティでよくご一緒してて、はい、はい、今日は出てもらいました。結構ね、うん、一緒にやってますよね。そうなんですよ、うん、もうヘベレケになってますので、そちらもぜひ見てください。はい、チャンネル登録もしてもらわないかな。チャンネル登録もよろしくお願いします。カモちゃんは、うん、出身地はどこなの？出身は神奈川です、うん、あ、神奈川県なの？神奈川県、うん、で一応横浜市民なんですよ。ほうほうほう。なんだけど、うん、横浜駅から30分以上かかる、うん、え、歩くの？いや、電車で30分ぐらい。あ、もう本当に端っこに住んでるんですよ。え、東京寄りなんですよ。そうそうそう、神奈川と横浜から東京行ったら逆方向じゃない？そうそうそう、それは乗らない。電車で30分って言われる。私でもね、ちょっとね、土地の状態が今頭の中にちょっと分からないけど、いや、横浜も確かね、上に長いよ。へぇ、だから海側じゃないんですよね、うん、もっと山側です。山側、山側。へぇ、そう、うん、川崎市も縦に長いし。へぇ、え、地名で言ったら言えるって大丈夫？地名？駅名とかってことですか？え、地名なんていうの？まあ駅名で市とか横浜市。あ、いや、あ、そうか、横浜だから言っとるやん、横浜。そうだそうだそうだ。あ、でも、うん、一番わかりやすいのは、うん、東京の、町田市の隣ぐらい、あの辺なんですよ。八王子とか。俺は中区だからな。中区、中華街のすぐ近く。あ、じゃあもうガチの横浜市。中華食べた。横浜駅まで歩いて行こうと思って歩いて行ける距離。ガチ横浜市民ですね。そうなんだ。あっちの方がガチの横浜の。あっちの方がもうガチ。海辺の方。ザみたいな。ちょっと高級な高級の住宅街があったりとかはもうあっちの方。え、ボンボンなんですか？俺？ごめん、知ってんだよ、俺九州人で、しかも言えないところじゃねえ。間違えた、間違えた、九州だった。九州何今頃言ったよ。実家かなと思っちゃった。実家、まあ向こうが実家だけど。ははは、そうですよね。もう実家もないんで。あ、ないんですか？うん、もうこっち側に俺しかいない感じだから。え、あ、もうお亡くなりに。そうです。兄弟も特にいないので。早いですね。そうですね、60過ぎで2人とも。え、何が原因で掘り下げる？いいよ、この話は。どっち掘り下げる？気になっちゃう。うちもね、結構高齢なんでね。ちょっと気になっちゃったのね。え、どんな子供だったの？私でも、すっごい、うん、なんか、私、お兄ちゃんがいて、うん、女の子一人なんですよ。妹の末っ子って、うんうん、長女末っ子ってすごい、うん、私のすごい勝手な考えなんですけど、うん、すごい甘やかされて育つんですよね。初めての女の子で、しかも末っ子だから、うんうん、え、何人兄弟？2人なんです。お兄ちゃんが1人いて、うん、でも末っ子って言ったってね。そうそうそう、なんか一番下の状態っていうのが、うんうんうん、なんかちょっと甘やかされるし、私もそう。あ、あります。なんかそう、一番下、上のが怒られてるところとか見るじゃないですか、うんうんうん、だからなんかすごいなんかずる賢くなるっていうか、うん、これやったら怒られるんだなとか、これやったらいいんだなっていうのが。いや、私バカだったからね、悪いことしておとんがさ、家の外に放り出そうとしてこう掴もうとしてるのにね、畳にこう詰め立てて、やれるもんならやってみなとか言ってたよ。めっちゃ
そう、バカなの、ね、でも私言い渡りベタだから、どうだろう、でもなんか意志は強かったです、うん、なんかやりたくないこととかが本当にやりたくなくて、うん、な内気だったんですね、うん、内気なんだけど、うん、なんか謎に気合があったから、うん、なんかこう今でもお母さんとかに言われるのが、うん、なんか幼稚園の時になんかお遊戯、あ、運動会のダンスみたいなのとかやるじゃないですか、あれで、うん、わーってみんなでこう位置について走っていって、うんうんうん、みんなこうやって踊ったりするんですけど、うんうん、どうしてもそれがやりたくなくて恥ずかしさもあって、うんうん、みんなが踊ってる真ん中でこうやって仁王立ちするかわいい先生がずっと横について、うん、踊ろうね、めぐみちゃん踊ろうねって言ってくれるんだけど、うんうん、ずっとこうやって真顔でで、うん、今家にの写真残ってるんですけど、うんうん、みんながしゃがむ瞬間に、うん、私だけしゃがまなくてこうやって立ってるから、うん、なんか主役みたいな写真が残ってる踊らない子いるよね、うん、こんな感じ、すごいこんな感じで固くなんかいたいた、うん、います、うん、そう、なんかそういうちょっとかなりちっちゃい時ですよ、年長さんとか、そうですね、うん、年中さん、年長さんとかぐらいですかね、うんうん、年長さんってな、お、言い訳させてもらうと、うん、遅生まれなんですよね、3月生まれなんですよ、うんうん、で幼稚園における4月生まれと3月生まれってすごく違いません？私も 2月生まれだから、あ、そうなんですね、足とか一番遅いし、うん、そうそうそう、うん、年少さんのクラスとかもだって、うん、ほぼ2歳児ぐらいに入っていくじゃないですか、うんうんうん、なんかそうそうそう、あの時期の早生まれは大変ですよね、ね、そう自分何もできないなと思って育つんだよね他と比べてね、周りの子の方がやっぱ体大きかったりするし、うん、そう1年違うと相当違うもんな、うん、違いますよ、みんな本読んでるのに私読めないみたいな、うん、そうそうそう、うん、ね、もうね、うん、もう小学校とか入るとあんま変わんなくなってくるんですけど、うんうん、幼稚園はね、幼稚園は変わりますよね、この辺の1年はでかいですよね、うん、まあ、俺も2月だからな、あ、本当ですか、あ、そうなんですか、2月の19日お、水亀座とね、魚座のね、狭間で読む本によってどっちになってるか本当コロコロ変わる、そういう人いますよね、へえ、うん、それ困りますね、どっちを信じて、でも俺水亀座の方が読んでて強いかな、あ、本当ですか、魚座に分類されることが多いけど、気質的にはまあいいや、俺の話はまた聞いちゃったわーになってきてちょっと興味あった、興味あるね、え、時間とかで分けたりしないんですか、午前中に生まれたら、あるよね、午後だったら、私自分がいつなのかよくわかんない、いつ何時に、俺もわかんないんだよ、私もわかんないな、あら、まあ、生まれてポンと出て今何時って聞かないしそうそうそうね、怖いわそれは、おぎゃー、とりあえずおぎゃー、今何時占い大事だからさ、みたいな俺何座だって俺何座まずそっから始まるそうかなこないだ、なんだっけ、なんかで、ツイッターだったかな、なんかで見たのが、うん、あの5歳まで、うん、ほぼ言葉を喋らなくて心配してた我が子が一番最初に喋った言葉が、お母さん、夜間湧いてるよみたいなそこがどうしても気になったんだよね、なんかどうしても伝えなきゃいけなかった、最初がママとかじゃなくてお母さん、お母さん、夜間焼いてるよ、あ、湧いてるよってやばい、語り継がれますね、すごいな流暢に、初めてなのに流暢に喋ったとか言ってどっか陰で練習してたかもしれない、陰で練習、ね、そういう子いる、親が見てないとこで、なんかよく聞く、布団かぶって言葉練習してる子とか、へぇ、うん、聞きますよ、恥ずかしいみたいな、ずっとその子もね、布団かぶって言うようなお母さん、お母さんって言ってたかもしれない夜間湧いてるよ、夜間湧いてるよまずは夜間湧いてるよだみたいなうちの母ちゃんいつも忘れてるからあそこは注意してあげないと、俺が言ってやんねえとって使命感がね燃えてたかもしれない、すごいですね、大物ですね、ないよそんなはい、じゃあチキンだった話を、はい、チキンだった話、うん、結構私、うん、なんか、うん、チキンなんですよね、ヘタレというか、うん、で、うん、最近だと、うん、私夏に免許合宿行ったんですよ、うんうん、自動車の免許という、うんうん、で、免許合宿って2週間あって、うんうんうん、で、
館はその、うん、何でしょうね、うん、練習場の中、教習場の中の作られた道路とかを走ってて、うんうん、そこで仮面受かると路上に出れるんですけど、うん、初めての路上の日が、うん、あの夜で、うん、しかも雨が降ってて、でしかも合宿所だったの山形の山奥のすごいなんか何もないところに行ったんですよね。でしかもその教習所の中だと30キロとか40キロまでしか出さないんですよ、のがもういきなり道路にポンって出されて、もうなんか50キロ60キロ出せって言われるんですよ。もう怖くて、それがね、視界も悪いしね、なんかすごい、でもいつも担当してくれてた教官がすごい寡黙な人で、すっごいなんか全然なんかアドバイスをしてくれないんですよ。でそのまま山道に突入、山道っていうか田んぼ道に突入した時に、暗いし、スピードはそこそこ出さなきゃいけないし、いつもはその鏡を見てたのにも雨で鏡も見えなくて、もうすごい怖くなっちゃって、このままなんかこの教官がいつもこう右手左手とか指示されしてくれるんですけど、そのままなんかどっか山奥に連れ去られるんじゃないかな。怖いよね。なんか泣いちゃって運転中に、泣きながらもう嫌だって言いながら運転しちゃって、そのもう山道が怖くて、ちょっとでもそれ暗いところで教官と二人は怖いと思う。でもあまりにも泣きすぎて、もうすごいグラグラになっちゃって、なんか田んぼ道だからガードレールがなくて、ちょっと田んぼに持ちかけて、教官がさすがに止めてくれて、分かった、お前が辛いのは分かったから、もう帰ろうっていう。いい人ちょっといつも寡黙な人が、私がちょっとチキンすぎて泣いちゃったから気を使って優しくしてくれて、帰り道とかにも、今の時期はブドウ狩りがすごく、めっちゃいい人を優しくしてくれて、ちょっと泣けそう、泣ける、行き帰り泣いて帰りましたね。いい人だね。あの時はちょっと、まあ自分はチキンでどうしようもないヘタレだけど、ヘタレがゆえに人に優しくしていただけるところもあるなと思って、ちょっと感動しましたね。それ教官がいい人だけだった。だって私が自動車学校行った時の教官ね、こうなんか教える時にこう腕でこうやって、こう私こうやって持ってるじゃん、こうしてこのね、腕がこうおっぱいに当たっておっぱいが揺れるのを見てたの。セクハラじゃないですか。それをおかんに言ったら、おかんが自動車学校電話したみたいで、教官変わった。すごいですね。まあ密室ですもんね。ねえ。変わっちゃった人もいるよね。そう。なんですね。で、そういうチキンの話。そうね。そうなんですね。うん。どうなんだろう。やっぱり暗いところ。怖いじゃないですか。怖い怖い。なんかその、家とかでもダメなんですね。どんだけ慣れてる場所でも。私今苦手なのが、暗い場所、高い場所、すごく大きな音が突然すること、お化け、雷、火事。全部怖い。親父は大丈夫。親父は、うちの親父プーさんみたいですごい可愛いです。可愛いね。いいな、親父は怖くない。うちの親父本当に雷親父だからね。やっぱポイってしちゃうぐらい。そうそう、ポイってしちゃう。うちのお兄とか赤ちゃんの時に、泣いたらうるさいからって言って、ボコボコにされたりとか。いや、それはやばいじゃん。救急車で、1歳の時に救急車で運ばれたりとか。ちょっとね、ちょっと荒くれ者の、ちょっとね、今だったらもう逮捕じゃん。そうそう、笑えない感じの荒くれ者なんで。今もなんか全然知らない子供にいきなり切れたりとかしてますけど。ベンチになんか靴のまま上がってる子供とか。でもやっぱそういうの注意できる人っていた方がいいんじゃないですか。まあね、外ベンチはまあ場所によるけど、まあ、そうですね、電車の中はちょっと、ね、そうですね、それは注意した方がいいけど、怒り方が尋常じゃないんで、声もバカでかいし、子供には俺は言わないで、親にはよく言うから。あ、そうですね、お前の子供だろって。どうでもいいけど、その後俺座るの嫌だから、自分の子供ぐらいちゃんとやれよ。親が直接言われると相当ビビる。まあ俺とかが言うからじゃない。お前ふざけるな。
ど、そういう親ってあんまり聞かなそうですけどね。いや、あの親がやっぱり直接言われると、うん、あの一瞬引くみたいな。なんか逆ギレされたりとかしないんですか。はぁとか言う人いそうだよね。はじゃねえんだよ。こんな感じで見るんですか。こんな感じで。はぁって。お前誰に口聞いてんだ。あと、うん、酔っ払って縦に寝てる人とかいるじゃない。はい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 。ガンガンこう座れない。座れないから。酔っ払いには絡みたくないな。なんか、まあ、ウキウキしちゃうタイプなんでダメですよね。ウキウキしちゃうんですか。怒れる人がいると怒りたいんですか。いやいや、なんだろうな、反抗してこねえかな。ちょっとね、酔っ払いってなんかね、手に負えなそうで怖いよね。そうなんですよね。ちょっと人のこと言えないからちょっとなんかあんま言えないんですけど、そんな酔っ払ってることなくない。でも多分そんな飲んでないからだと思う。あれをそんな飲んでないと思う。まあまあ、でもだって1杯2杯ずつとかなんで、ね、全部でそうだね、5杯ぐらいじゃん。そうそう、私2本目にはいつもベロベロですよ。おめえおかわりすっからだ。いや、そんなにしてない。そう、でも多分私酔っ払ってたら相当ひどいです。本当に、うん、どうなの。でもなんか記憶飛んじゃうん。やばいわそれ。私も飛ぶ。でなんか女の子が記憶飛ばすと、うん、言ってくれない人いるじゃないですか。なんか気を使って。あ、そう。言ってくれないよね。いや、すごかったよみたいな。なんか何みたいな。そうとか気になるよね、それね。気になりますね。でもなんか本当、うん、なんか、うん、結構、うん、なんかその サークル、うんうん、でもなんかその、うん、の友達とかがすごいよく飲むんですよね。うんうんうん、なんかみんなでわーって飲んだ時に、うん、なんか一回、うん、なんかちょっと語り継がれてるんですけど、うん、友達の間で全自動ワインっていうのをして、全自動ワインって何？なんかすごいドンキとかああいうところって、うんうん、2リットルとか3リットル入ってる箱のワインあるじゃないですか。うんうん、蛇口みたいなのついてて、うんうん、ひねって飲むみたいなやつ。うんうん、あれをなんか仰向けに寝てたら、うん、あ、他の人が蛇口をひねってくれるっていうゲームを、はあ、やったんですよ。うんうんうん、潰し潰されみたいな感じになったりとか、なんかよく財布とかなくなったりとかする。それは信用できなくなるね、人をね。でも多分財布なくすのは落としてるんですよ、普通に。あ、そうなの？どうかな？カバン、リュックとか背負ってて、うん、定期とか言ってあげて、定期だとか手かばいてもわーって始めて、いやーとか言ってると、カバン開いてからボロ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 中になっちゃって、でリュックだから気づかないんですよ、後ろに。あ、そこそこ。ヘンゼルとグレーテルみたいな感じ。でも開いてるから取ってるやついるかもしれない。ねー、ちょっとね、怖い。酔っ払ってるかわかんねえだろうと思って。もうなんか、うん、酔っ払ってる時ってなんかお金への執着なくなったりとかしまう。ない、そう。使っちゃいけない金を使っちゃう。怖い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 。あ、生活にねえやみたいなことになっちゃう。俺ドリン、あの記憶をなくしたことがないのよ。本当ですか。あのなんかみんないい人なんだなっていう。俺ここの心根があんまりいい人だと自分で思ってないから、そのタガが外れることが世の中で一番怖い。へー、だってさっきのほら喧嘩したくなっちゃうタイプだ。あ、その他が外れたらヤバくない？うちのお兄がおとんと飲みに行って、うん、おとんをアッパーで顎砕いた。そういうことよ。そうか、そうなっちゃうのかも。だから記憶がなくなるとか、アルコールで、うん、あ、もうこんくらいにしとこうかなとかって思うのでやめちゃう。へー、そうか、うちら恵まれてるんだ、安心できてるんだ。でもなんか途中でその、うん、もうこれ以上飲んだら酔っ払うからやめようって思わなくないですか？思わない。なんかもう酔っ払い始めちゃうと、そう、今日は飲まないぞって決めて、もっともっとみたいになっちゃう。もっともっとなっちゃう。なっちゃうね。手遅れですよ。ちょっと似てるね。あ、似てますね。なんだお前ら。ちょっと似てますね。俺それを一番怖い。もうなんか歯が外れるのが怖い。二十歳ぐらいの時にワインを2本飲んだんですよ。うん、したら、タクシーに乗ろうとしてるのに、うん、立てなくて乗れなかったっす。
ないない、うん、俺一番飲んだのボトルを1本開けたことがあるけど、うん、3時間ぐらいで、うん、でも別に全然全部覚えてる。へえ、記憶はなくなるんだよね。あ、ないんだよ俺それ。あとお腹の空き状況、飲む時の、ああそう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 、やばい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 、そうなんすね。そういうのなんか食えばいいじゃんと思うんですけど、飲みたい気分の時ってもう食べるのすらもったいない。それはないな。お米食べてお腹いっぱいになっちゃう。もうここのオフ以外来るなお前。飲むな。ここのオフだったらやべえなと思ったらもう俺それでやめさせるもん。ルレツがおかしいなとかと思ったらここもアルコール止めるから。一番記憶なくなって人から聞いてひどかったのが、うん、あの好きな人がいたんですよね。ほう。その二十歳ぐらいの時、もう飲みや歌いやみたいな感じの頃に。でその人と一緒に飲んでて、うん、記憶がなくて、後でその時いた人に会うとみんなにニヤニヤされるんですよ。これは何かあったなと思って、うん、その人たちに聞いたら、その人にやりたいやりたいってずっと言ってたらしくて、やばい。そんな私思ったこともないの本当に、うん、もう手もつないだことない人だから、うん、そんな女だとも思われたくないし、タが外れてると怖いぞ。無理。いやだって鴨さんもやなんかやってるかもしれないよ。やばい、あいつとにかく弱してさ回しちゃおうぜみたいな。最低だ。で次に握りきれいにしてさ、うん、で寝かしとくみたいな。何もないよ。お前もみたいな。あれなんかあちこちなんかビカベカベカしてんだけどなんだろうなみたいな。私がつけてる香水じゃない匂いがするとかさ。あ、恐ろしい話じゃないな。事件ですよ、事件。事件だね。それは事件だ。だから周りの友達にも恵まれてるんじゃないな。そうですよね。なんだかんだ解放してくれるんですよね。私がどれだけ騒いでも、うんうん、結局駅まで送り届けてくれたり、タクシーに打ち込んでくれたりとかするから、うん、なんとか今生きてるんですよね。下手したらその辺でのたれ死にかねないから。そうそう、うん、ですよね、だって。酔っ払って歩けなくなっちゃう時とか、うん、冬場マジ死ぬんじゃないかとか、うん、そう多分思う。私ね、酔っ払って電柱で寝たことあるもん。どういうことですか。電柱に持たれて、あの、ね、新宿2丁目の電柱に持たれて寝てたのね。それ無事だったんですか。それやばいってみんなに言われた、うん、でなんかオカマの人がちょっとあんたこんなとこで寝てたら危ないわよって起こしてくれて、かっこいい。そうめっちゃいい。ああって電柱で寝てたと思って、良かったですね、オカマの人に。ねえ、いいオカマで良かったよね。変なオカマじゃなくてね。変なオカマじゃなくて良かった。変なオカマだったら売り飛ばされちゃうかもしれないからね。ね、変な男とか ね、うん、そうね、そうね、チャラチャラチャラした変な男とかに見つかってたらやばかったですよ。でもなんか酔っ払ってる時は本当にね、分かんないですよね。しかも、かんない、あったかくなってるから、そう、寒くないんだよね。ちょっと歩いてても大丈夫だったりする。そうそうそう、まあいい時間も過ぎてることだし、ね、酔っ払いの話とかに終わっちゃったけど、で終わったけど、まあなんか適当な時にまた第2弾やればいいんじゃないの。そうっすね。じゃあかもちゃん、はい、お口を、はいはい、たかたかの、うん、出たって言えばいいんじゃない、うん、はい、ちょうどさっき収録したんですけど、たかたかの恋愛育成計画という番組に同じく東源坂 TV さんの方で出させていただいております。デート相手役でやってます、はい、多分上がってるんで、うん、よろしければそちらを見てください、うん、はい、あと冒頭にも言ったんですが、同じく日本酒紹介バラエティにも結構いろいろ出てます、うん、はい、遡るといっぱい出てくるんで、よければそちらも見てください、うん、はい、はい、で、うん、今、うん、ちょっとさっき微妙に優れたのかもしれない、うん、でも今その役者の方で、うん、学生映画とか自主映画にちょこちょこ出ております、うん、学生映画の方ですね、うん、卒業制作だったりするので、うん、なんか一般で見れたりとかするかも
主映画の方も映画祭に出しているので入賞すれば一般で見れるかも、うんうん、かもその辺はツイッター、ブログ等で告知していきます、うん、リンク貼っておきます。お願いします、はい、お願いします。舞台も2月、3月におそらく1本ずつ主催で舞台をやらせていただきますので、うんうん、ここじゃねえんだもんな、うん、狭いそっちの方も告知していきますので、うん、情報をね、ツイッターとかブログに載せるので、はい、ぜひぜひチェックしてください。お願いします。お願いします。私は12月7日に横浜商科大学朝一、12月11日にスマイルスパーク、12月14日に海老名ビナウォークの後にザマテレビの忘年会放送で、12月25日に、浜崎あゆみさんのプロデュースしている春さんのイベントに出演させていただきます。ブログでチェックしてください。よろしくお願いします。はい、はい、というわけで今日のゲストは鴨志田めぐみちゃんでした。ありがとうございました、はい、バイバイ。